アポロシアターのライブ終了後、アッコさんはバックステージの壁に自分のサインを書き加えていました。ここはこれまでアポロに出演した黒人ミュージシャンたちがサインを書いていた場所。アッコさんはアポロの伝説の一つになったのです。